赤い red あなたの傘は赤いですか？秋 autumn そろそろ秋が始まるよ。飴 candy 子供は飴が好きです。雨 rain 昨日雨が降りました。青い blue 空は青いです。朝 morning 朝何時に起きますか？朝ごはん breakfast 朝ごはんを食べましたか？あさって day after tomorrow あさって東京へ行きます。足 leg or foot 足が痛いです。明日 tomorrow 明日は日曜日です。頭 head or brain 頭がいいですね。あと after 勉強の後で何をしますか？晩ごはん dinner 晩ごはんは何をしますか？番号 number お電話番号を教えてください。勉強 study 勉強の後で何をしますか？帽子 cap 彼の帽子は赤いです。文章 sentence この文章は正しいですか？豚肉 pork 私は豚肉を食べられない。病院 hospital 今日病院は休みです。病気 sick お母さんは病気ですか？